それでは初陣スタート。ガッツだね。退職日いただくぞ。行こうぜ。俺たちの仕事は敵の食料と補給物資を焼き払うことだ。奇襲を仕掛け仕事が済んだら一目散に撤退する。了解。援護はない。ないか。敵の夜襲に備えるためにこの作戦に避ける戦力はないそうだ。俺たちだけでやれってことか。け腰抜けどもめ。顔色一つ変えない。それだけグリフィスを信頼してるってことか。強いもんな。今回のしんがりはガッツお前にやってもらう。俺かい。新入りだぜ。骨の折れる仕事だ。敵を牽制して味方の逃走を助けるんだ。死ぬ確率も高い。やれるか。まあやるしかねえだろうな。命令だろ。そうだ。グリフィス試す気だな。これで奴も終わりだぜ。危険な仕事とはいえこんな重要な役目あいつを試すだけにやらせたりしない。まあ信頼してるってことだよな。グリフィスはあいつを信頼している。うん。ピスケスのアフロディーテ見て。敵もまさかこんなところから奇襲を仕掛けてくるとは思わないだろう。それにこの風行軍の音を消してくれる。いいね。しかも敵の背後から仕掛けるなら風上から火を放つことになる。全て計算のうちってわけか。地の利が有利ってことだ。放て。夜襲だ。敵が後ろから。敵に構うな。一気に突破しろ。脱出する。オッケー。さあジャンがねえぜ。急げ。進むぞ。オッケー。でもまだいる。追っかけなきゃだろ。ほらやれやれ。援護に回るぞ。オッケー。急げ時間ねえぜ。こっちか。よし一人やった。まだ行くぜ。次時間ねえから急げ。こっか。よしさすがだな。いいだろう。次だ。いた。あとはコルカスだけね。よし、前行け。OK。来たか。ここからは俺の仕事だ。とっとと行け。やるしかねえ。合流するよ。わかった。行くぜ。こっから俺の攻撃だ。
役目を果たせ。ぶっ殺す。こっから引いちゃいけねえってことだよ。撃破やったか。来たか別動隊。さあ急げリッケルト。いい、分かった、行こう。行けリッケルト、待ってろ。ダメだ、バカ野郎。誰か諦めんじゃねえ。ヤリバンが行くぜ。オッケー、分かった。大丈夫かリッケルト。ありがとう、うん、助かったよ。大丈夫だ、ここは任せろリッケルト。こいつちょこまかしやがって。まだか。オッケー、いいぜ。大丈夫か、リッケルト。オッケーだ。そろそろ潮時か。行くぞ。何？降りて戦うしかない。まずい展開だな。来たか、助かったぜ。さあ俺もここで燃える。どうして戻ってきた。おらっ、やったぜ。まだ生きてるか。まだ来るか。仲間か。嬉しいこと言ってくれるぜ。よし、オッケー、いいぜ、華麗だ。もうこいつだけか、軍隊長だけだな。よし、オッケー、勝った。引いてる引いてる、どんどん引いてる。強すぎる。フラナが撤退だ、撤退。よく生き残ったな頑張ったよ。いやありがとな、ジュド。グリフィスが見込んだだけの。グリフィスありがとな。こんなところで何やってんのよ。来いよ、飲もうぜ。俺はいい。あのガッツさん、さっきはありがとう。おかげで命拾いしました。ニッケルとちっちゃいな、子供だろう。俺尊敬しちゃいます、あんなすごい戦いぶり。グリフィスさん以外に見たことないですよ。俺はただ自分の仕事をやっただけだ。礼を言われる筋合いはねえよ。いや俺はすげえ救ったけどね。照れるな。よし、クソ生意気な新入りに乾杯。結構いいね、鷹の段って。ガッツ、百年戦争って知ってるよな。百年戦争、サウザンドウォーズなら知ってるけどな。千年戦争。ああ、なんとなく。ミッドランドとチューダーの戦争だろう。そう、百年前にチューダーがミッドランドに侵攻して以来、未だに戦いを続けてるんだ。吐きもせずよくやるもんだぜ。ま、おかげで俺たち傭兵は食いぶちに困らないわけだ。ちなみに鷹の段はミッドランド側な。ミッドランド側ね。しかしなんでまた大国が俺たちみたいな傭兵を雇うんだ。最近だいぶ押されてるみたいで、急遽戦力が必要なんだと。そこで我ら鷹の段に白羽の矢が立ったというわけさ。